はい、愛着も湧きますし、それはもう自分の自分のすいません。挨拶代わりに。すいません。びっくりした。ごめんなさい。出方を。テンション感とか。そう。わかるわかる。映画の感想とかってマジで、なんか、ごめんなさい。なんか。やったーすごい。食べないけないくしゃみしてるやつ。